日の学びは本当に綺麗で幸せそうで、見ている私まで嬉しくなりました。学び、改めておめでとう。これまでたくさんの時間を一緒に過ごしてこれたことを私はとても幸せに思います。楽しい時もうまくいかない時もそばにいてくれてありがとう。学びと出会えて、学びに支えてもらって今の私があります。これからは翔くんと2人で笑顔の絶えない温かい家庭を築いていってください。そして何十年後に今日を振り返った時に、この人と一緒でよかったと何度でも思えるような、そんな素敵な夫婦でいてください。お二人の末永い幸せをお祈りして、私からのお祝いの言葉にさせていただきます。本日は誠におめでとうございます。